はい、皆様おはようございます。いつもご視聴ありがとうございます。届きました、これ、インスタの方の通販で買ったんですけどね、ちょうどよりよりの YouTube チャンネルのにも広告出てきたんですけれど、ちょっとツッコミどころ満載の CM だ広告だったんで、はい、そんなわけで早速広告の方をちょっと見ていきたいと思います。スクリーンショットしました。でこんな感じで同じようにちょっと使ってみたいなと思って、絶対早送りしとるだろうと、この作業性はねありえんだろうなと思いつつもちょっとやっていきたいと思います。まず組み立てからね、組み立てもちょっと問題があったんですけれどね、厚み的な問題とかあったんですが、一通りちょっと畑での作業とちょっとコンクリートのところで生えてるところなんかをやってみました。はい、それでは購入からですね、こんな感じで、広告リンク飛ぶとこの大特価とかちょっと怪しい感じのサイトに飛びます。でですね、10年まあ持つっちゃ持つんやろうけどね、大事に使えばワイヤーなんで削れなければ大丈夫なんでしょうけど、まあこの時はちょっとまあこのスピード感でこんな映像を見たらすごくテンション上がります。でちょっと購入する時にねおかしいことがありましたんで、一つは後で画像出てくるかな、要は6インチと8インチで表記してあって、6インチの方が明らかに大きい、直径サイズが書いてあって8インチが小さくなってたんで、表記間違いなのか、単に英語がおかしいのかよく分かりませんけれど、一か八かで大きい8インチやってみたらやっぱり6インチが来ましたね。その辺はかなりアバウトです。はい、でここですね、どう見ても小さく表記されている方が大きい径のインチを、どっちなんだいって、8インチ6インチどっちが8インチでどっちが6インチなんかがもう全然わかりません。一か八かでちょっと買ってみましたけれど、どっち選んだったっけ、やっぱり8インチの本当の6インチ買ったんかな。で、これですね、同じような商品がホームセンター、1000円前後で売ってます。1600円とか安いの900円ぐらいであるんかな。この商品は、なんだかんだで、4000何本 ?5000? 送料入れたら6000円ぐらいかかっちゃいます。で思わずやっぱり動画でテンション広告でテンション上がって思わずポチってしまったというのを狙うんでしょうね、分かってるんですけれど、もしかしたら何かが違うのかなと思いながら購入してって、結果ね使える場所には使えるんですけれどね、全て叩くわけじゃなく、それも分かりつつお買い物を楽しむということでやっていきますのでよろしくお願いします。はい、でこれ早速もう取り付けてる写真なんです、動画なんですが、これちょっとこの後撮影できなかったんですけどね、仮払い機壊れてて、でこの仮払い機には取り付けできてたんですが、その後ちょっと新品の仮払い機を後ほど購入した時に、そっちはちょっとネジ山が少し足りないのかな、つかないことはなかったんですが、中にギアがついてたり、スプラインっていうんですかね、歯車が切ってあって、でそういったところにかからなくて、ちょっと円盤に厚みが5ミリ6ミリありすぎてですね、ちょっときつきつやなっていうのもありました。見た目はかっこいいんですがね、この時気づきませんでした。ドライブシャフトが割れていたこと、
それを忘れてて一生懸命今これ動画撮って、起動させてるんですが、まあ、いつものようにチョーク締め、プライマリーポンプでポンピングして燃料を送って引いて初爆します。で、一瞬エンジンがかかるとキャブを開けてまた再スタート。でこの草刈り機気をつけておかないといけんのが、あのレバーのところにキルスイッチがついてますよね。ここよく切ったまんま一生懸命エンジンかけたりとかやるんで、まあ、こういうスイッチが別についている機種はオンをしとかないと無駄な汗をかくことになります。それでは、前回あの撮影始めたばっかりの時に草刈り機がちょっと壊れてしまって、急遽この新しい丸山の草刈り機バタバタ買いに行ったんですが、でその間これ1週間とちょっとかな、まあ、九州の豪雨が来てましたんで、まあ、ちょっと草刈って置いてて、もうサビが出てます。こんな状態ですね。大丈夫なの？まあ、10年持つらしいんでいけるんかな。まあ一応今日はこれの使い勝手をレビューしていきますけど、今日ちょっともう畑に来て畝の間から始まっちゃうんで、本当は道路とかは地釣りでちょっとやってみたかったんですけど、ちょっと畝の間やってみます。じゃあ、変えていきます。よいしょ。これ付属の六角レンチ、六角が入ってくれたら楽ですね。ロックします。昔の草刈り機なんかね、ホースを釘とか針金でロックしないと外れなかったりとかあるんで。で、これ逆ネジです。普通のネジこう締まる方向で開きます。ほとんどの草刈り機仮払い機逆ネジになっていると思います。緩いな、やっぱりちょっと新品で買ったばっかりは全部一回増し締めして、鼻の位置を合わせます。でこれ、これやっぱり要注意。この分厚さがですね、この厚みがちょっとえぐいですね。これ5ミリ以上あるんかな。結局ここにフラットにならないので、このネジ山というかこのギアというかロック、これに入りませんね。これもう本当は使わない方がいいです。まあここは、
じゃあそんなこんなで、前回ちょっとやってみただけでもこれ嫌になって使ってませんでした。今日で3日またぎ。使う場所によりけりじゃ役に立つのかなと。まあアパートとか階段の踊り場とかから出てる草、こういうところを地釣りする分はいいんかもしれませんが、これはちょっと畝の間も、のり面もちょっと、ここも、のり面もここまで短く刈っておけば地釣りでいいのかもしれないですが、あのキックバックはちょっとひどいです、これ。だけど、どっちかしたらもうほんとブラシ扱いやね。ほんとブラシですね。多分アスファルトから生えている野に咲く花のようにみたいな草にはバッチリだと思いますが、まあ、ちょっとこれ長い草とかには切れてるかどうかもわかんないし、使いにくいので使うことはありません。じゃあ、刈っていきたいと思います。
もう心折れました。何やったっけ、結果通販飛ばしなわ。いやこれはいらん買い物やったね。またもや、はい、まあ、普通にホームセンターの1000円ぐらいのでいいんやないっていう、こういう溝の掃除とかこういうところの掃除するにはいいかなっていうぐらい。これ土がないところで、うん、このコンクリから草だけが入ったところだったらいいんかな。そう、それでもなんかスパッて切れるわけじゃないし、ここも全然なんかもう土がうわーって、やっぱチップ層にかなうものはない。